どうも、僕です。今日は、チャンネル登録者数5万人、週1ペースで動画を配信してる、YouTuber のここ数ヶ月の収益を公開しちゃいたいと思います。その YouTuber とは誰かと言いますと、僕です。先日なんとチャンネル登録者数5万人という節目を迎えることができました。ありがとうございます。そしてね、今後ね、僕がどうしていこうか、まあそれはまあ後にしようかな。とりあえずここ数ヶ月、3ヶ月ぐらいの、収益を公開していきたいと思います。その前にね、 YouTube ってなんか見込みの収益、今月はいくらぐらい入りそうですみたいなのは言うのはダメらしいんですけど、実際に、入ってきた収益っていうのは言ってもいいよっていうルールがあるみたいです。なんかちょっとよくわかんないですけど、はい、それではやってみましょう。まず直近の2020年5月に振り込まれた実際の金額は発表します。23万7510円。いやー、23万7510円。僕はね、20歳から28歳ぐらいまでトヨタのディーラーで、整備士としてね働いていたんですけど、その時の、手取りがこれぐらいの金額でしたね。今のね、整備士として働いてる人は、それぐらいあるかどうかわかんないんですけど、昔の整備士って大体これぐらいの手取りでしたね。まあ、ただね、僕ね、メインのこの谷口自動車って仕事があるんで、動画作れるのはね、もう週1本ペースがね、もうほぼ限界なんですよね。まあ、だとしたらこの23万7510円という金額は全然悪くない金額ですよね。はい、そして6月に、実際に振り込まれた金額はなんと32万6433円。いきなり10万円アップ。 YouTube ってなんかね、1年を通じて一番広告単価が悪い月っていうのは4月5月なんですけど、それでも30万超えですからね。まあまあなヒット作があったんですよね。実はその6月の収益に一番貢献してくれた動画っていうのがこれです。下りストレートでジャンピングドリフトを決めるとこうなる、第1回全日本連絡通路ドリフトグランプリ。これね、編集してる時はね、編集しながらね、これこんなに当たるとは思ってなかったです、正直。今でもびっくりしてるぐらいですね。本当にね、ギャラクシーさんとハマちゃんにはね、もう感謝の言葉もないですね。なかったらいかんね。そして7月に振り込まれた金額はなんと18万4610円。15万円ダウン。前の月からね。これもうね、なんでっていうかね、もうなんで。実はね、僕のチャンネルで言うと1ヶ月に1回はなんかヒット作がね生まれてくれるんですよね。それで言うと6月のヒット作はね、これですね。絶対に緩まないボルト VS 絶対に緩める整備士、ボルタロー動画ですね。これだったんですね。ただね、この動画なんと出たのが6月の27日。もう待つの待つです。で、これね、なんかね、この動画最初はそれほどでもなかったんですけど、多分ツイッターとかね、なんかいろんなとこでね、シェアしてくれたんでしょうね。7月に入ってからね、ギューンってね、伸び出して、なので 6月の時点であんまり伸びてなかったんです。だからまあこのね、いくらだっけ、18万4610円って数字だったと思うんですけど、まあそれでもね、週1ペースですよ。週1ペースだったらまあいいかなと思いますよね。で、ただこのボルタロー動画はですね、7月に入ってからね、ギューンって伸びて、7月さらにね、第2回全日本連絡するドリフトグランプリがあるんでね、まあ8月の給料はね、ムフフって感じになると思います。まあこのようにね、週1ペースだとね、ヒット作があるかないかでだいぶ収益というかね、給料にね差が出てくるんですけど、まあでもね、生活は全然できるレベルにありますよね。ただし、まあ僕の場合は車を使ったり、まあドリフトしたりとか、まあいろいろ
経費がとにかくかかるんですね。あの第2回全日本連絡スロットリフトグランプリの時は、実際にかかった経費はおよそ30万ぐらいかかってます。まあでもね、あの動画を通じて、まあ、いろんなね、こうお金で買えないような人とのつながりっていうのをたくさん得られたので、まあ、それはそれでね、良かったなって思ってます。まあ、このようにね、車系 YouTuber チャンネル登録者数5万人、動画配信のペースは週1の YouTuber の、ここ数ヶ月の平均月収は、計算するとね25万円ぐらいです。まあ全然いいんじゃない、あの経費抜きで考えればですよ、経費抜きで考えれば全然あのね生活できると思います。まあ、とりあえず今の僕の目標としては、動画の収益だけで月に100万円、これ YouTube ってね全然いけると思います。まあでもね、チャンネル登録者数よりも大事なのがやっぱりね、面白い番組を作る、まあこれ、まあ、僕の場合は企画構成編集全て自分でやってるんですけど、まあ、たまにこの撮影をね、人に手伝って、もらう程度なんですけど、誰かと一緒にやるっていうのはね、あの本当にね揉めるんで、もうあの頑張って一人でやります。揉める要素って何かって言いますと、これですね、これはい、絶対揉めちゃうんでね。なので僕のスタイルはまあ当面こんな感じなんですけど、まあ、編集はね、編集誰かにも本当は任せたい。撮影してる時はすごく楽しいんですよ。うん、1日もねすぐ終わっちゃうし楽しいんですけど、編集は本当もう苦痛でしかない。なのでね、一番僕にとっての理想形っていうのはもうまさにこの動画ですよね。もうただあのトークしてるだけで、これが一番理想なんですけど、まあ、ただね、せっかくね、あと集まっていただいたチャンネル登録者さんっていうのはね、あのやっぱりそれだけじゃ物足りないと思うんで、整備動画だったり、ドリフトする動画だったり、あとあれ、ハマちゃんと遊んだりっていうね、そういう動画もね、織り交ぜながら、このチャンネルを構成 していきたいと思ってます。あと YouTube やってる人ってチャンネル登録って言いますよね。チャンネル登録お願いしますって言いますよね。あれ結局何になるかっていうと、ね、チャンネル登録者数が多ければ多いほど企業さんからインフルエンサーとして認められて、お仕事をいただけるんですよね。まあ、僕で言うと、世界的に有名な大企業ロジクールさん、まあ本国ではロジテックさんって言ってますけど、日本ではロジクールさんっていう名前でやってて、まさにロジクールさんからのお仕事がそれですよね。あとね、まあ、ちょっと前に数年前になんと国土交通省さんからの仕事もやってます。まあ、これはねちょっと今見てもね見ても恥ずいんですけどまあまあ、懐かしいなと思いながらね見てますね。その動画っていうのがこれです。始まりました、点検2人旅。よっしゃー、名古屋駅でつなぎではしゃぐおじさん怪しいものです。やっぱ今日テンション高いね、はい、テンション高いよ、高いね。地元でしょ。地元だよ、俺は名古屋はね。名古屋って来たことあるけど、うん、何がある。いやいや、ちょっと待って、ひつまぶしぐらい最初に食べ物ただこれって結構重要で、僕の場合は国土交通省さんからのお仕事をやったよ、ロジクールさんからの仕事をやったよ、これが信頼につながるんですよね。なので他の見てるね、僕のチャンネルを見てくれてる企業さんが、あ、この人はねクリーンな人だなってイメージがあって、お仕事をお願いしやすくなる、うん、そういう実績につながるわけなんですよね。そして最後に、実はね僕ね、ネットフリックスの番組にも出演してるんですよね。ネットフリックス USA です。 USA です、本家です。その番組名っていうのがハイパードライブっていう番組で、日本のテレビ番組でサスケっていう番組あるじゃないですか。あれってあの番組が用意した障害物を、クリアしてきながらタイムを競う競技なんですけど、あれのまさに車版ですね。それの日本代表として出演してるんです。え、今お前がって思ったでしょ。そうなんです、
僕なんですしかもね、かなりの爪痕残してきましたからね。世界中からですよ、この番組にオーディションで選ばれた凄腕ドライバーたちが集まって、まあ32、3名かな、僕、日本代表でいうと僕と、天野きさらぎちゃん、女性のドライバー、女性のプロドライバーの方がいるんですけど、その2人がこの番組に挑戦したんですけど、まあ詳しいことはネットフリックス、まあネットフリックス加入している方はネットフリックスの番組でハイパードライブっていう番組を検索して見てみてください。あと気になった人、ネットフリックスね、実は、加入してから30日間は無料で見られるんで、実際に登録して無料期間が30日あるんで、その間で見てみてください。まあね、この動画の最後で、ハイパードライブの予告編をちょっと流しますんで、それでね、この番組のスケールのデカさっていうのが分かると思います。ってことで、このチャンネルではプロドライバーでありプロの整備士でもある谷口さんが車を使って遊んだり、整備をしたり、時にはね、僕の仲間の凄腕ドライバーが登場したりしたね、そういうね、車を使って遊ぶ番組を制作しております。なのでね、よかったらチャンネル登録してもらえると、僕のやれることがね、どんどんバージョンアップしますんで、そうだな、マッドマイクと遊ぼうとかね、ケンブロックと遊ぼうとかね、そういう動画がね、やれるかもしれないんでね、よかったらこの辺のベルマークありますよね、ポチッとやってあげてください。それではまた来週、さようなら。Absolutely nothing compares to the spectacle you are about to see. I love you. Good luck. Love you too.This is the most spectacular car competition on Earth. It's like the Fast and the Furious, but in real life. This industrial complex has been transformed into 10 of the most insane race courses ever imagined. Ah, the Leveler! A six-story monstrosity that will show us exactly what these drivers are made of. My goal is to show other people there are no limits. They've come from across the globe to chase a dream. I work about four jobs, making sure that the lights stay on. It's been a long road to get here. When I sit behind the wheel, I'm not a mom, I'm not a wife. I'm a racer. This is how we ride. This is really badass. This is how we ride. This is so bad. I broke something.If you want something bad enough, do what you need to do and make it happen. Now it looks like his car's gonna blow up. I don't have a lot of money, but competition, that's all that matters in this life. Let's go, let's go, let's go!